皆さんどうもこんばんは、くつひまです。現在28連勝です。29戦目からいってきます。なんかね、未だに来るんですよ。リザードンも弱いから、なんかカビゴンとか呪いカビゴンとか瞑想ハピナスに変えろみたいなコメントが来るんですけど、パーティーのメンツ変えのなしですからね。もう私何度も申し上げておりますけれども、ちょっともう一回ちょっと縛りっていうか、ちょっとこの企画っていうか、この俺のやり方をね、説明させていただくと、好きなポケモンだけで、順伝使わず、積み技使わず、この3体でやるっていうのが、まあ、決まりです。ですから、ポケモンを違う種族に変えるのはなしです。なし。はい。あとなんか、なんだっけ、竜の舞をね、なんか、リザードに覚えさせろとか、おっしゃってる方もいるんですけども、なしなんですよ、それ。積み技だから。積み技を使えば100連勝が簡単にできるって言ってるわけではないですよ。そういうことではないですけども。ちょっと待って。キングダラどうしようかな。竜の舞とかしてくるやつもいいんだよな。いや、ゲンガーに変える。いきなりごっつい苦手なポケモン来たな。波乗りやっぱ来るか。変えてよかった。九州のターンじゃないぞ、絶対お前。頼むぞ。よし。これあれだな。76くらったってことは、32以上のダメージをギガドレインで当てることができれば、もう一発耐えられますね。リスキーか、さすがに。九州に当たっちゃうかもしんないし、向こうの攻撃が。無理だな。ミチズレ。11交換、これもしゃあない。3対3で戦う以上ね、苦手なポケモンいますから。で、こういうシーンを見た人が、なんか、ほらほら、お前、ハピナスとかカビゴン入れときゃ、ここで安定して変えられたじゃんとかっていうふうに言うんでしょ？ちゃうねん。俺はあえて厳しい道を歩きたいんだよ。なんだっけ、ラティアスとかさ、ハピナスとか、なんかその辺の瞑想ツンポケモンでなんかえぐい連勝数出してる方がなんか、いらっしゃるっていう話を聞いたんですけども、それはもちろんすごいし、まあ真似できないですよ、僕には。ただ、俺はこのメンツで、順伝使わず、詰め技使わず100連勝したいんですよ。コメットパンチ。あ、当たる OK？ プシュー。呪いか。ちょっと怖いな。しかもこれ、あと一発で倒せなさそうだしな。あ、呪い詰まれたからどっちにしろダメか。でも、さらに詰まれることを懸念して、ここで自信を打つのはやめておく。よし、攻撃上がれ、攻撃上がれ、急所、攻撃上がれ、急所、急所、攻撃上がれ、上がんねえ。なんなら次のコメットパンチでも倒せるか怪しいな。自信打たれたらこれ相当やばいんだけど。コメットパンチが当たる OK？ 当たればもういいよ、許してやるよ。うる OK！ お前いつまでも積んでるからそういうことになるんだよ。なあ、まあ、ここ爆発でいいですかね。大爆発。はーい。OK。お坊ちゃまの随志くん対戦ありがとうございました。てか、なんでリザードン使ってるんですかみたいなコメントがね、たまに来るんですけども。好きだからですよ。好きだから。いや、バトルタワー向けのポケモンではないことはね、そんなの分かってますよ。まあ、使うなら最低でも竜の前はいるだろう。素早さ、種族値的にも。あと、そもそも特攻の火力が足んないから。積む必要がある。コメントパンチ。そんなのは分かってますけど、ね、好きなポケモンをやっぱりさ、最大限うまく使いこなして、100連勝成し遂げたら絶対気持ちいいじゃん。それ味わいたいんだわいは。
あん、ちょっとこの怪しい光嫌だな。でもさ、ここで変えてサイコキネス撃たれてっていうのはちょっと嫌な流れだから、ホワイトパンチ、むしろここ1回ぐらい、あ、外した。え、いやでもここね、混乱回復ターン稼ぎ賢明ですよ。うん、ここで訳も分からず自分を攻撃することもなく、わずかな相手からの被弾ダメージで混乱回復ターンを稼いでいくプレイ、理想的。いやー、混乱長引いてんな。でもここ当ててもいいぞ。うん、3回連続訳分からずにならなかったのは偉い。で、多分次のターン回復するだろう。実質わずか14のダメージで、あ、巻きびし来い。地震か巻きびしで頼む。ここで岩なだれはないだろ、普通。どう考えても。あ、守るか。これ貴重な PP が多分、次のターン相手守れず打ってくるんですよね。しゃあないか、でも。本当だったらここで地震とか打って PP の消費を削減したいんですけども、ここで相手がなんかね、不意をついて岩なだれとか打ってきたらもう人生終わりなんで、オーバーヒート。よーし。PP 増やせてないからね。ポイントアップ、ポイントマックスを水面デパートに置いてくれよ。うん。10万ぐらいでもいいからさ。頼むよ。はい。ラス1を置け。ピクシー。こいつやばいんだよ。毒入れとく。影分身積んでくるやついるからね。あとリザードンの毒弱いとか言ってるやつは俺の動画をちょっとね、もっと隅々までよかったら見ていただきたいですね。このリザードンの毒はマジ強いよ。うん、オーバーイート、おい、影分身ハピナス、影分身ラッキーね。このピクシーもそうだけど、影分身積んでくるやつにしれっと入れるのが気持ちいいんだよ。あと、竜の前の積み技が使えない以上、ソーナンスと対峙したときに、僕のパーリーって基本的にフル技なんで、まあ、殴ってると普通にミラコをカウンターで返されとおしまいだと。そこを毒を連発することによって、相手はミラコカウンター、ミラコカウンターで毒で滅びていくんだよ。そうすると、あのソーナンス相手にノーダメージでリザードンを突破できると、これすごいアドバンテージなんですよね。うん、リザードンの毒は強い。明言するわ、もう。強い。3人目。なんか俺の動画のオマージュっていうか、同じ構築で対戦して、すげえうまいプレイングを投稿してくださってる方がいるんだけどさ、その人の動画のコメント欄に靴紐のリザードンの技構成がいまいちとか書かれててへこんだわ。好き放題言いやがって。ビルドアップが積まれていく。おい、超ムカついてるから俺。おっと、攻撃が上がるが、相手の地震返しがこれ怖いな。当てろよ、地震。これやばいよ。でも耐えられるんですよね、これは。九州に当たらなければ全然耐えられる。全然耐えられますから、はい。で、コメットパンチ当てれば OK。で、このターンの終わりにカムラ発動と。完璧よ。で、ここでだって素早さが一段階上がって攻撃が一段階上がってるメタグロスも誰も止められないでしょ。うん。あ、でも二度キングが先制の罪発動したらこれ、普通に止められるな。やめて。あ、オッケーオッケーオッケー。攻撃1段階上がってるんで、これ一撃ですよ。はい。攻撃と素早さをが上がったメタグロス。強すぎー。おい。はい。対戦ありがとうございました。うまいな、今日も俺は。
もうすぐ10分か。4人目。エリートトレーナートミーくん、メロカロスか。メロカロス苦手なんだよな。でもね、メタグロスと対峙した時にミラーコートを打ってくる頭バグってるメロカロスがね、たまにいるんですよ。ちょっと試してみるか。ミラーコート来い、ミラーコート来い、ミラーコート来い、ミラーコート来い。あ、ダメだ、ここいる風。まあでも、メタグロスの特性クリアボディを把握してないにわかですね。エリートトレーナートミー。おい、メタグロスの特性把握してないってとんでもない素人だぞ。お前、エリートトレーナーやめろ。落ちこぼれトレーナーに名前変えろ。おい。うわーく。なんで波乗りってこないの？自信。はい、数的優位。あ、メガニウムも OK だが、あのね、日本バレソーラービーム型ならまだいいんですけど、ヤドリギの種守るが型だと、守る影分身型だと厄介だから早めに焼き尽くしていく。光の壁型か、ちょっとあまり見慣れない型だな。おい、オーバーヒートで焼き払いたいところですが、光の壁で威力半減ではさすがに耐えられますね。まあでもいいダメージ。210の倍でこれだろう。ってことは次あれだな、メザコールでこれいけますね。さあ、お膳立てをしてくれる模様。メザコールの方が命中が高いですから、はい、ドゥルルルッドゥー、はい、出たカメックス。でもあれだな、日差しが強いってことは水タイプの混ぜ力半減か。ちょっと今のうちに、じゃあちょっとゲンガーでここ吸収に当たらなければこれ全然耐えられますからね、相手の技。あ、天気変えてきてやんの。まあここ激流発動しますけど、どっちにしろ、でも相手の天候一致波乗りまたハイドロポンプが怖すぎるな。道連れにするか。道連れ、ハイドロポンプ来いよ。天気が晴れのままだったら呪文打ったけど、天候一致タイプ一致ハイドロポンプが弦が襲う、これはさすがに耐えられない。まあでも先生の爪とかじゃなくてよかったわ。梅さん、対戦ありがとうございました。5人目。はあ。5人目ってことは33戦目ですね。ともゆきくん、対戦よろしくお願いします。キューコンか。それリザードに変えますね。キューコンはブーバーや爆風などと違ってリザードンに対して雷パンチとかそういった弱点技をついてこないので、これに受けて立ちやすい。しかも相手特性猛火ですからね。猛火じゃない、あのもらい火。自信、安定して角2で倒せる、いいですね。怨念、ちょっとすごいぞ。怨念ってなんだっけ、 PP を削るんでしたっけ。でもまあいいよいいよ、お前倒すための技みたいなとこあるから。ちょっと今のあれだ、技エフェクト、わーっとゼロになっちゃいましたね。技エフェクト、ちょっとバトルタワーバトルフロンティア実況初かもしんないな。ミルタンクはもう毒毒を入れるのが大事だから、もう
あの外したのいて毒毒動いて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 九州に当たんないいちいち、うわ今の九州当たってなければさ、だが特性猛火が発動してますね。相手特性熱い脂肪です、この見ての通りな。オーバーヒート、シャドーボールがリザードンを襲うが耐えられるよな。よし最後っぺ食らって、お前お前焼肉にして美味しくいただいてやるよ。うん、いいダメージ。え、食べ残しね。毒のダメージは毎ターン大きくなっていきます。ああ、さっきシャドーボール吸収に当たらなければもう一発打ち込めたんですけどね。メタグロスにするか、ちょっとゲンガーの10万でもし倒しきれなかったりすると面倒だから、毒のダメージ、まあこれ十分地震が落ちますよね。地震、はい、リザードンの毒毒のおかげで倒せた。またお前か、光の粉が怖いんだよな、いちいち。コメットパンチ、光の粉守るが怖い。から元気、僕相手の技構成とかね、なんか見れるサイトがあるらしいんですけど、俺そういうの一切見てないんで、持ち物技構成過去の経験則でのみ把握してるんですよ。そういえば以前こいつ持ち物を先生の爪持ってたなみたいな。だからこのまたごめん、マタドガスは守る持ってないですよ、光のことじゃないですよとか言われてもね、そんな知らんから。そういうの知らずしてやっぱりプレイで勝つってのも大事だよな。6人目34戦目ですね。寝癖マックスエリートトレーナータツくん、うわははは、超苦手なの来た。ゲンガーに変えますね、さすがに。雨乞い、雨受け皿か水質かがちょっと分かんねえな。一撃ではこれやられないよな。ちょっと10万打っとく。いやでも硬そうだなこれ相手。いや安全に行こう、道連れ道連れ、波乗り救出とか普通にあるからね。波乗り、うわー耐えたか。耐えられちゃうとあれだな、10万打っとけよかったになるけど、まあ道連れ、よーし、一時効果、まあでもこれはしょうないな。天候が雨なので相手の炎タイプの技は半減ですが、俺のリザードンのオバヒモ威力半減なのが嫌だな。うわーこれかわされたらやばいよ、コメットパンチ絶対当ててくれ。でも相手先生の爪だよね確かね、このサイドのね、コメットパンチだから先生の爪しっかり発動すんの、俺が言ったら耐えろよ。だー今コメットパンチ当たってたら俺勝ってたやん。なんで先生の爪発動すんの、10 20%か 20% で。
前もね、この戦士の爪サイドにね、僕やられたんですよ。メタグロスが、なんだ戦士の爪自身でやられて、リザードもね、戦士の爪岩なだれでその時はやられた。目覚めパワー。なんで2連続で。なんで2連続で戦士の爪発動してんの。いや、あのね、なんか俺と同じパーティーで俺よりなんか連勝記録伸ばせましたまでみたいなことをね、言ってきた人がいたんですけどね、俺の不運まで再現してないだろ。運の悪さまで再現しないと、パーティーだけ再現してもそれ俺に勝ったことにならないから。はい、すいません、ちょっと口が過ぎました。ちょっと頭に血が昇っちゃって、ご視聴ありがとうございました。